皆さんこんばんは。クレモナのピカリンです。こんばんは。重大な発表があり、動画にさせていただきます。私たちクレモナモダン単語ラボラトリー、そしてローストラボクレモナ、この2つの部門を統合して株式会社クレモナラボとして法人なりすることに決めました。現在大阪府の創業支援の勉強に行っております。それが無事受講しまして、その後定款もしっかりとメンバー内で揉んだ後に2021年秋から株式会社として新しく出発したいと思っております。とにかく音楽とコーヒーの融合といって、このクレモナを立ち上げました。そしてこのクレモナというのは古い伝統を大切に、そして新しいものをクリエイトしていく、クリエイティブに動いていくというのが私たちの大事な気持ちであります。そして With Ethical ということで、倫理的に正しい、誰も不幸にならない、みんなが少しずつ幸せになるような、そんな音楽とコーヒーのサービスを一緒にご提供できるような会社にしていきたいと思っております。はじめは、ボランティア事業みたいなところからですね、コツコツとやってきました。そして池田の皆さん、それからどんどん地域が増えてきて、いろんな皆さんにご支援ご支持いただきながら頑張ってきたクレモナを、もう一歩新しく、もっとたくさんの人に楽しんでもらいたい、喜んでもらいたい、その一心で頑張りたいと思いますので、どうぞこれからもご支援のほどよろしくお願いいたします。このコロナ禍でですね、若手の音楽家というのはものすごく苦しい目に遭っております。本当にコーヒー屋としてもですね、非常に厳しい思いをしておりまして、私は豆の販売を中心にできるんですけれども、もう飲食業、芸術家業、どちらもやっているクレモナは本当に厳しい局面に立たされている、特に2021年はだいぶ厳しいなというふうに考えているんですけれども、コロナ禍で、いろんな人が不幸になってます。本当に残念な思いをしている人がたくさんいて、私たちも、同じ思いになっている部分もあるんですけれども、この2021年ピアソラの生誕100周年です。新しいスタートを切るには今年しかないなというのが一つ思っていて、今年は、私たちもたくさんの演奏会を主催でさせていただきます。それをもってやっぱり儲けていきたいというか、マネタイズしていきたい、そんな部分もありながら、やっぱりですね、何よりも私の一番大切にしているメンバー、スタッフの皆さん、そして家族、そしてお客様と、このみんなで幸せになれるように、みんなでハッピーになれるような、すごい若者が言っているので軽い言葉に聞こえるかもしれないんですけれども、本気です。本気でサスティナブルに、持続的にみんなで音楽とコーヒーで幸せになれるように考えて進んでいきたいと思っております。このコロナ禍ではあり、緊急事態宣言下でもあるんですけれども、みんなで一緒に頑張っていきましょう。本当に頑張ります。よろしくお願いします。